今すぐネットで上田金物で検索っす。はい、本日は、マキタの充電式ファンジャケット FJ400DZ、 FJ401DZ、 こちらのご紹介をいたします。こちら、風がスムーズに抜けてくれる立ち襟モデル、ヘルメット内部にもしっかり装備してくれるフード付きモデルの2ラインナップを取り揃えております。ジャケットは、こちらの方に、なりますけれども、紫外線、赤外線を反射してくれる、ポリエステルプラス、チタン加工の素材となっており、屋外での作業に適しております。そして背面、こちらですね、背面の方に、ファンがついておりますけれども、重ね着しても風量に影響を及ぼしにくいですね、側面吸気を行ってくれる構造となっております。そして標準付属でですね、ファンフック、こちらですね、ファンフックがついておりまして、ベルトにかけるとジャケットが垂れることなく使用していただくことができます。そしてこちらのジャケットはファンを取り外して洗濯を行っていただくこともできます。またこちら、別販売品でですね、替えジャケットのみの販売も出しております。その他にもたくさんの便利な機能がついております。まずですね、名札用のループがついており、生地の穴開けを防止してくれます。そして、ボタン式で、サッとですね、半袖にも切り替えていただくことができます。そしてこちらの方ですね、こちらの方には、破れにくく肩への負担も軽減してくれる肩パッドがついております。またジャケットの内部なんですけれども、内部のですね、両脇部にファスナーがついておりまして、これで風の通路の調整ができます。そして収納ポケットの方もですね、両サイド、両胸、内ポケットと、豊富になっております。そしてこちらのですね、バッテリーホルダーの方で、起動の方ですねしていただきますけれども、こちらですね、こちらのボタンを長押ししていただいてオン、そしてオフという切り替えができます。そしてこちらのボタンですね、ワンタッチで、押していただきますと風量の調整を行っていただくことができます。そして起動してみますけれども、こちらですね、こちらのモードを使ってターボモードになっております。こちらのターボモードはですね、約1分間、ハイモードよりもさらに強力な風で、素早く、冷却してくれるようになっております。それでは、感想を伺ってみたいと思います。ターボモードです、いかがでしょうか。思ったよりもとっても涼しくて、距離も軽いので作業もしやすそうです。はい、生の声をいただきました。はい、そしてですね、こちらの方にはですね、USB 機器との接続地がある、端子がついておりまして、携帯の充電等も行っていただくことができるようになっております。使用時間といたしましてはですね、18V 6.0Ah のバッテリーで、ハイモード使用時、こちら、なんと約14時間をですね、使用していただくことができます。この他にもですね、こちら、一般作業向けのジャケット、グラインダー作業向けのですね、ファンジャケットもございますので、ぜひともよろしくお願いいたします。上田金物。